私たちは今土浦市真鍋というところに来ています。今日はその真鍋という土地にある9万5000石という黄色い看板を掲げたお菓子屋さんにお邪魔したいと思います。失礼しますと、ガラガラと扉を開けまして、こんにちは、今日はよろしくお願いいたします。お名前をお伺いしてもよろしいですか？前島製菓の前島弘成と申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まず私が気になったそのかりんとうなんですが、はい、実は私の今目の前にありますこの9万5000石と書いたこちらの、はい、かりんとうが少し気になったんですが、こちらについて少しお話を、はい、お聞かせいただけますか？はい、普通のかりんとうと違ってちょっと丸くなってて、周りにザラメをかけてます、うんうんうん、なんだかかりんとうといえばちょっと細長くて、そうです、ね、真っ黒でっていうイメージが強いんですが、はい、こちらはなんだかね、父とか、祖父が考えたみたいで、はい、ちょうどいろいろなんか新しいものを考えようっていう時に、土浦城なんかの石垣をイメージしてなんか作ったようです。石垣なんですね。はい、へ、ちょうど名前が土屋様の石垣なので、これが9万5000石あったっていうことなんですね。そうですね、はい、なるほど。このお店はどのぐらい続いているんでしょう？明治36年創業なので今年で112年目になります。112年、はい、そうなんですね。ってことは戦前から行われていたってことですね。そうですね、もともとは普通の黒糖のかりんとうなんかを戦前から日本海軍さんの手法なんかに収めてたようです。あ、なるほど。実はですね、このお店の中をぐるっと見渡してみますと、はい、昔ながらのポスターであったり、はい、看板であったり、はい、あとは地図なんかが置いてあったりして、はい、お店にいるだけでこの真鍋の歴史を学べますよね。ありがとうございます。古いのでそういうもので固めてみました。そうなんですね、はい、お客さんもいろいろ商品を選びながら、はい、こういったポスターなんかを見る方も多いんじゃないですか？そうですね、なんか懐かしがって見ていただいてます。そうなんですね。かりんとうというと今っていろいろなお菓子ありますよね。砂糖を使ったお菓子、はい、洋菓子であったり、まあ、和菓子もいろいろな高級なものがありますけれども、はい、こういったかりんとうはこれからどうなっていってほしいと言いますか、この土浦の土地でどういった感じでみんなに知ってほしいと思っていますか？とりあえず今のまま少しずつですけど、お客様の口に合わせて変えてはいますけど、はい、みんな今この今のままのこと味でなんとか頑張っていきたいと思います。はい、前島さんありがとうございました。はい、土浦市の真鍋の9万5000石をご紹介いたしました。